さて、原さん。はい。お久しぶりです。久しぶり。本当に久しぶりだね。全然会ってない。会ってないか。お互い東京いないし、原さん日本にもいないし。まあ、俺はちょっといろいろまだ飛び回ってますからね。ね。そうそう。あれですよ、原田のバーメンバーシップ始めたの知ってます？なんとなく。登録しました。でも出てこないよね、メンバーシップ。それ今日言いたかったの。スマートフォンでメンバーになるってあのボタンが表示されないですよ。マイクロトランザクションするなってことなんじゃないの。なんですかね。でも課金要素をこれ以上増やすなっていう神のお告げなんじゃないの。出てる人いるんですよ。あ、そう。あ、出てる人って、ね、あれどっち、人に見る人によって変わるの。だからちょ見てる人に、いやだからもうちょっと視聴数が増えると YouTube 側が教えてくれるんじゃない。マジですか。今お前らまだまだだって感じなんじゃない。わかんない。今何人か知ってます。え、わかんない。最近いろいろあったからちょっと減って9万人ぐらいまで減った。あ、登録者、登録者は10万人キープしてます、うん、あ、そう、大丈夫、メンバーシップの。あ、メンバーシップ、うん、1人か2人じゃない。近い近い、6人。そんないんの。身内3人。あ、驚きだね。あ、じゃあ本当一般3人。一般3人すごいね、うん、逆に。そう、まだまだちょっとメンバーシップ募集してますので、ぜひぜひ番組をサポートしていただけたらと思います。そうね、みんなただ働きだからね。そう、うん、お願いします。はい、はい、そんなわけで原さん、はい、今回スポンサーさんついてますよ。なんとなんと無敵時間さん。無敵時間、あの アパレルとかグッズとか、e スポーツのね会場とか行くと、はいはい、いますから。すっごいの鳴き声。ワンちゃんね、この辺多いんですよ。ワンちゃんこの時間特にみんな夜散歩するから。夜散歩する。一応ね、ほら、無敵さんといえばこんな感じの、ね、はいはい、グッズをよく、あのファンの方々も、結構 e スポーツね、そうそう、会場で観戦する人もしくは会場来る人は馴染みがあると思うんですけど、ってると思います。無敵時間、これね、面白い。無敵時間って超若い人に無敵時間のこと聞くと、うん、それが何を指してるかピンとこない人結構いる。知ってる？え、どういうこと？無敵時間って俺らの世代ってパッて聞くと分かるじゃん、うん、会話してたでしょ、そういうゲーム、うん、うんうん、ああ、そういう意味か。ゲームの無敵だし、はいはい、格ゲーで言うと、あの技無敵時間あるっけ、うん、とか、うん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 、さ、出始めに無敵時間あってって言ってたでしょ。今の人ってそういう言い方しないんから、あ、そういう意味だったんですねっていう人がいるの。あ、そうなんですか。これは無敵時間さんは知ってるけど語源がそこにあるって知らない人が結構いる。へえ。だからもう一個のね、それゴマリちゃんのやつなんですけどね、はいはい、あ、だからこれはあれ当て字なんだよね。そうそうそう、ごまりちゃんの、だから鉄拳のプレイヤーとかも結構無敵さんコラボしてて、うん、いろんな T シャツやらグッズやら作って、これしかも T シャツ意外とちゃんと分厚いな、これ。そう、うん、生地いいんすよ。いいですね、うん、でデザインがやっぱ海外に、ね、面白いよね。これなんかどっちかというと海外の人が好みそうな感じだよね、うん、好きそう、うんうん、だからもうぜひとも海外の人は無敵時間さんの T シャツなりグッズなりを。いいですね。だから知らない人が見ても何だろうなって興味持てるところがいいですよ、うんうんうん。まあ、皆さんこういうね、こういうの重要なんです意外とね。 T シャツはタグ、T シャツタグが入ってると全然。僕そういうのすぐ取っちゃうんですけどね。あ、ダメですよ。ね、なチクチクするんですよ、イライラするんですよ。いやこれこういうの重要だから、まあ、帽子でも昔は剥がしてたこういう丸いシールとか、うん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 、タグとか、むしろタグをちょっと外に見せてるファッションブランドまで出てきてる始末。え、マジですか。ですね、後ろの部分、あれってなんか逆、反対に着てんじゃねえかみたいな。首の後ろのやつでしょ。そうそうそう、あと縫い目とかね、わざと見せる。へえ。そういうの結構流行ってる。すぐ取りますよ。ダメだよ。そうなんだ。そうそうそう、これ付加価値なんです。あ、そうなんだ。でね、原さんね、うんうんうん、その無敵さんとその笠本さんっていう社長さんいるんですけど、はい、まあ、めっちゃいい人で、はい、ずっと仲良かったんですよ。あ、そうなの。はいはいはい。で10万人突破したこともおめでとうって連絡くれるぐらいで、うん、僕としてはやっぱ10万人記念で、はい、なんかやっぱグッズ作りたいな、まあ、前からずっとそれ言ってたよね、はいはい、あったのでちょっと相談したところ、うん、全面的にバックアップしますと。なるほど。もう
全然水を吸い取らないコースターとかそういうの作りますよって初期のやつ、ね、率先して言ってくれたんで今回はちゃんとコンセプト作って、うん、リッチ&ゴージャス、うん、なおかつ実用性のあるもの。なるほど。あなた実用性の意味は分かってないからね、でも一番ね使ってみたら分かります、今回のは。なんと、うん、あのコースターなのにビッて外したらこうビタってくっついてくる、必ずついてくるコースター作ったとかそういうことでやめましたもん、それやめた、それはやめた、はい、やめました、評判悪かったんで、うん、そう、一応今日サンプルも作ってもらって、ほうほうほう、あるんですよ、原さんのね、左側これが実際にそうだと、グラスとね、このグラスとまず1個グラス、これあります、いいね、この分厚さが、はい、このグラスはですね、ビールが美味しくなりそうな、2個セットで買うと、はい、これ2個ね、2個セットで買うと、はい、ナムコ円です。あ、安いね、はい、7650円ですよ。あ、7650円の方ナムコ円、あ、本当に高い方なんだ、高い方っていうか、でもそりゃそうだよな、いや、この重厚感だったらまあそうなる、結構しっかりしたグラスなんですよ、うん、これすごいね、で1個売りだと4000円です。あ、じゃあ2つ買った方がお得と、はい、まあ、でもこういうコップって大体2つ欲しいよね、うん、やっぱセットであった方がいいかなと思ってセットにしたら安くしてある。でもなんかゲーマーはまあ1個だけでもいいかもしれないね、うん、1個だけでも買っていただければ、うん、なるほど、これ結構いいですよ、音がね、ほらいいでしょ、ちょっと分厚い感じで、一応いろいろ選んだんですよ、グラスの質も。ああ、そうなんだ、うん、これビールか、まあ、意外とサングリアとか、ね、サングリア、そうだ、ね、まあ、あとハザン好きなハイボールとかね、何でもいけるよ、いい大きさです、はい、いい大きさ。それとね、もう一個ね、はい、もう一個がこれ、ちょっとゴージャスのやつがありますよ、2つありますよ、サイズが2個、これすごいよな、はい、はい、これマジですごい、これとこれね、木でできた樽ですよね。ああ、これリアルにウッドなんですか。リアルウッドです、中身が、うん、をこんな黒くしてレーザーでこれすごいね、メイドインジャパンって書いて、今の時メイドインジャパンですよ、ね、下北に工房があるんですよ。あ、そうなんだ、はい、そこの工房さん大人気で、何工房でしたっけ、裏北工房さんっていうね、工房が下北だけど裏北なんですか、うん、なんか僕もするとそのネーミングはよく分かんない、どういう意味ですか、今度取材します、あ、分かりましたそう裏北工房さんって、もともと明日川ワークスさん、そこの工房自体今大人気で、あ、そうなんだ、うん、これなかなかサンプルも仕上げてくれって言ってなかなか出来上がらなかったぐらいで急いでくれて、まあ、要はいろいろ仕事が詰まってるんですよ、ね、すごいオーダーいっぱいあって、いや、これ結構よくできてる、いいでしょ、ちょっとびっくりしたのが、こういう金色のラインってさ、うん、通常お土産屋さんで見るやつ必ずはみ出してるんだけど、色がちゃんとしてるでしょ、なんでこんなはみ出してないんだろう、だから一人あのガチ手作りで一個ずつ輪っかはめてんですって、あ、はめてんだ、やっぱそうか、はいはい、上からやってるからじゃないからこんな成功に見えるんだ、これ伝わんないかな、これ相当すごいですよ、これ、うん、実はよくできてるでしょ、よくできてる、相当できてる、あ、そりゃ凝ってるわけだ、うん、なるほど、これをね、はめてるんだ、すごい、これ一応目玉商品なんですけど、うん、これ欲しいよね、純粋に、はい、ただちょっと作るのに時間かかるよっていうのと、うんうん、それはまあリッチ&ゴージャスですからコンセプトは、うん、ちょっと値張りますよっていうところ、これどれぐらいするの、ね、だって量産品ってわけではないわけで、量産できないので数量限定で受注販売、え、いくらこれ、でっかい方の1リットルが、うん、いくらでしたっけ、25,000円します。あ、でかいよね。なるほど。そう。で、380ml の方が18,000円、うん。ああ、そうなんだ。でもこれずっと使えますからね。あとね、やっぱね、その価値観ですよね。いや、これだけど、いや、俺値段はこれ見て現物見ると納得なんですよ。うんうん、だから多分ネット越しとかじゃ伝わんなくない？本物見ないと。だから飲んでもらうんですよ今日。いや、だ俺を説得してもじゃんしょうがないというか、でもこれは実際すごいですよ、結構すごい本当に、うん、出来が ここの質感とかかなり、うん、いや、まあ高いだろうなと思った、そう、だから百貨店に置いてそうなやつだもんね、うんうん、そうあのなんかこういうガッチリしたで、なんか名義できますよって書いてあって値段いくらかなって見たら、まあそうだろうなそうっていう感じのではあるので納得度はありますよ。そうです。で仕上がるのが多分来年の5月ぐらいかな。うん、そんなにかかんのやっぱり。大人気。いや海外の人どうなの？海外買いますよ。買える？買える買える。あ、それでかいね。無敵さんのサイト行けば。本当。海外からも。
以外の人結構いや好きそう。ただ本物見たら買うけどあの人たち、うん、でもねこれはね分かんないかな、このかっこよさは。これ俺ちょっと鉄拳ワールドツアーファイナルの東京でやるからこれ店直接持って店に行こうかな。あ、会場で。そうそうそう。これはいいね、うん、これだけ相当入るで。これ1リットル、これ1リットルなの、はいはい、すごい。で実際に今日入れて、俺最近ハイボールこうどんどんコップが大きくなっていってるからちょうどいいかもしれない。だからハイボールでもいいですよ、うん、一応ビール1リットル持ってきましたよ。これねゲームやってる人は分かると思うんですけど、まあ、格ゲーとかその1ゲームの切れ目があるからいいけど、ディアブロ4とかやると、うんうん、あの組みに行くのもめんどくさいぐらいになって延々に飲むんで、これぐらい欲しいんで大きい方がいいでしょ、うん、そうなんです。いいね。いやこれとってもよくできてんだわこれ。いやマジですごいねこの加工マジで、うん、くり抜きでしょこれ。やっぱ職人さんが一個ずつ作るとこうなるんだなっていう感じ。いやそりゃ高くなるわ、うん、メイドインジャパンだからね。そう、そこもね今時ないよメイドイン。そうそうなんですよ。これがいわゆるちゃんとしたコースター、はい、はい、あのネーミングはちゃんとしたコースター。ついに来ましたねちゃんと吸い取りそうでそうそう、ちゃんと吸い取るよ、ちゃんとコースターの役目を果たすコースターが、はいはい、くっついてこないっていうね。何年目でこれができたんだっていうコルクでちゃんと、うん、いや視聴者の皆さんね知らないと思いますけど、このね今喋ってる人がコースター作ったんですよって持ってきたやつが、あの超もうなんか見たことのないレベルの超防水性のなんか紙のコースターで、すごい防水なの。あのツルツルのマガジンの表紙とかいうレベルじゃないレベルの防水だったんだよね、うん、そうそう。と何のコースターの役目も果たさないし、うんうん、水は周りにどんどん弾かれてビッチビチになる。そう、机の周りはそうコースターの周りはびしょびしょになる上にコースターは必ずついてくるっていう、すごく嫌な、ね、で飲んでるとペランって言ってね最低のコースターでしたね。迷惑でしたねあれ。あれなんか結構持ってたじゃん。結構持って、ま、周りに配ったんだけど、はい、マジで使えないからそう、それを経て、それを経てようやくちゃんとコルクのいいやつ。これもどうやってこれ印字してんのかな。これレーザーじゃないですか。これもやっぱレーザーなの、うん、最近のレーザーすごい、うん、よくできてますよ。相当成功にできてますよこれ。どんと、あしかもなんかコルクもなんかすっげえ目が詰まってんなこれ。あ、気づきました。うそうなんですよ、よくできたコルクなんですよ。あの適当なやつじゃないねこれ、うん、こだわりましたよその辺。高そうでしょう、そう思うでしょう、うん、これ高そう。これね実はね角立ってるし3枚で1000円です、うん、あ急にさっきの感じからいくと急にお買い得感が出てきましたよ、ね、3枚で1000円。これは買うかなみんな。そう、これ結構いいじゃないですか、はい、家にあったら。まあお酒グッズとしてね、はいはいはい、やっぱコースターあってもいいかなと。わかりました。一応そんな感じです、はい、まだあの他に実はねいっぱいアイデアあって、仕込もうかなと思ってて、まあ、今のところ飲み物に、バーらしく飲み物に関わるもの。そうです、あのお酒関連、はい、で前ちらっと原さんには言ったのかな、あのうちであのいつもデザインしてくれてるラグさん、うんうん、ラグさんにあの来年のカレンダーの1枚絵を今発注しております、はいはい、なるほど。でそれが多分11月中ぐらいにカレンダーとして出来上がるので、なるほど。それも出来上がり次第、あいいですね、楽しみだ。無敵時間さんで販売します。あそれも無敵時間、時間さんで販売します。もう無敵さん独占です。なるほど。これは、ね、なんかネタになるっていうのもちょっとあるかなと思ったんで、これ別にあるのもあって入ってる入ってない関係なくいいもんなこれ確かに、うん、なかった方がよかったのかな、うん、いやいや、なんかそのバランスとしてはここに何かあった方がいいのは間違いない。なんかその方が高級感を増す、うん、そうです。まあそんなのあるんで、うん、ぜひこれいいよね。販売開始一応、ね、10月の25日金曜日から、うん、無敵時間さんのサイトであの購入できるように、まあ 受注生産なので、なるほど、オーダーできるように。素晴らしいです、はい、この番組がオンエアしたタイミングになると思うんですけど、はい、ぜひぜひ皆さんお買い求めください、はい、でもうせっかくなんで1リットルのビールを原さんに、うん、入れちゃう、飲んでみましょう、うん、今日ね入れちゃう、はい、はい、飲みましょう。このビール入れたらどんな感じになるんだろう。いやいい、はい原さん、はい、はい、1リットル、はい、きたきた、すごい、ほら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 、これいいねあでも元が
軽いからそうそういいです、ね、こんなに入ってでもあの持てないっていうことは全然なく、美味しそう美味しそう、じゃあ、うん、飲んでちょっと乾杯はできないですけど、じゃあいただきます、はい、いただきます。あわ、うん、いい、本当美味しい、いい、この機能おかげで断熱効果もあるから、うんうんうん、ぬるくならないし、あ、この量で入れてもいいっすね、いやでも美味しそうだわCM 来るよこれ多分。おお、なんかこう海賊になった気分です。なんだろう、不思議で、ちょっと自分がワイルドなやつになった気がするの、る、うん、ここでかいからかな、ね、なんでだろう、不思議だね、なんか気分変わるね。え、なんかやっぱ進みますね。いや、あのね、割と入れ物って大切なのよ、うんうん、あの例えばバカラのグラスとかさ、うん、無駄に重たいじゃん、はい、あの無駄に重たいので、はい、ロックとか飲むとなんかねシャキッとするんだよね。あー、でもなんかまあちょっと分かるかな、そういうのあるの、 手とかこのここの分厚さの口から感じるものとか、そういうので味って人間変わるから。本当ですか。そう、バカラ雰囲気重要なんだよ、確かに重い、あれこれいいね、確かに。いやこれだからあの急にちょっとだけ悪い仲間たちと集まりたくなるよね。1個じゃなくて何個か欲しいよね。ウィーってね、うん、みんなでゴーンってやる。これいいね、記念撮影するのいいでしょ、ほんとなんかあの映えますせ、かなり、うん、だからこれさっきちょっと言い忘れましたけど、あの、うん、まあちょっとかっこいいとはいえ値が張って、うん、あの出来上がりまで時間かかるっていうのもあるので、うん、あの商品とともにあの原田さんのサインをね、あ、なるほど、コースターの裏に書いて、やります、やります、はい、一緒にお届けしますので、付加価値付きです。はい、はい、ここがすごくいい。ああ、持ちやすいですか。これがすごいいい。R がすごい効いてる。考えてんでしょうね。すごい、めちゃめちゃいいよ、これ。いやー。安定感が全然違うなんかしないけど、うん、すごくいい。この1ヶ月ぐらいですね、あのまた久々に原田に質問大募集をやってまして、はいはい、日本と海外合わせて160ぐらい来てるんですよ。結構来るんだよね、こういうのあるとね。原田さんにも一応全部見てもらって、全部見てますよ、ね、もう軽く答えれるやつはさささっと答え、はい、後で答えようかなと思いますけど、やっちゃおうかなと、はい、で一応僕がピックアップした簡単なものからちょっと先に行きますね、はいはい、どうぞこれはすごい簡単です。鉄拳8は今何本売れていますか。国別のキャラ仕様ランキングも知りたいです。ね、何本売れてるからはね、タイミングとして言っちゃいけないんじゃないかな、今まだ、今どこまで行ってますか。ただ少なくとも300は行ってますね。言い方としては、あの、まあ、これ使ってくれていいけど、うん、鉄拳7 の、 あの最初の1年目よりもペースが速い。お、はい、なるほど。ただモータルコンバットとかストリートファイターって鉄拳よりワンプラットフォーム多いんですよ、うんうんうん、どっちも、あのスイッチだったり PS4 だったりって、だからプラットフォーム多い方が本数はあの大きく出やすいんで、一概に比べることはなかなか難しいんだけども、ただ鉄拳の場合はあの7って、まあ、1200万、実は鉄拳7って1200万も売れたんですよ、うんうん、でまだ伸びちゃってて、未だにね、マンスリーアクティブもなんか知んないけど鉄拳8に追いつく勢いでまだいるっていう、うん、でそれぐらいいるんで、次世代機オンリーで出してる格ゲーって実は鉄拳ぐらいしかないんですよ。それでいうと結構面白いデータが見えてて、ただ不思議なことに鉄拳7、それだけ売れた鉄拳7よりも1年目のペースとしては早いとだけは今言えるかな。なんか何万本とか、うん、なんか言うタイミングとかあるじゃないですか。だからあんま今適当なこと言えないんですけど、はい、なんかそういう意味では割と調子は悪くないです。ああ、なるほどね、分かりました。キャラは、キャラの人気、言える範囲で国別のキャラ仕様、国別は取れてるけど国で言い出すとキリはないので、 ある程度のエリアで言うと、あの、人気のまずランキング、うん、世界的なランキングで言うと、いやこれね、ゲームの中でも見れるようにしてもいいかなとは思ってるんですよね。だからそういうアップデートもしようかなとは思いますが、まああんまりやると それはそれで別の弊害もあったりするんで、みんなが
それにこだわっちゃってみたいな、うん、でキャラランキングって、僕らオンラインの対戦以外にも実はオフラインのデータも集めてオンラインにつながったタイミングで例えばアップロードできるとかそういう取り方もできるようには実はしてる、うん、っていう意味で言うと全体のトップで言うとレイナがトップ。ほう、はい、レイナ大人気キャラになっちゃったね。あれあれ、これ珍しくて新キャラが1位になることあんまりないんですよ。総合で累計で累計ですけどね。これで、次はねキングなんですよ。おい、でキングはすげえ強くて、鉄拳3の時は強いけど大体安定し始めたのは鉄拳5あたりからキングって必ずトップ5には入るぐらいのキャラです、うん、ずっと人気、うん、キングはめちゃめちゃ強い。で次はジンです。ジンが4位ってかなりすごい。ん3位、3位です。3位がジン、はいはい、珍しいですね。ジンは結構マニアックなキャラなんで大体下がるんだけど今回8はなんと 全世界ですよ。これ全世界でいうと、3位でカズヤ、ドラグノフ、ファラン、ブライアン、スティーブ、ヨシミツ、ロー、リリ、ビクター、ポール、アズセナ、ジュン、デビル、ジン、アスカ、リー、ラース、フェン、ニーナ、シャオユー、アリサ、レオ、ジャック、エディ、リロイ、レイブン、クラウディオ、クマで、それより下になるとリディア、シャヒーン、ザフィーナ、パンダ。なんか意外だね、そのサヒーンとか大会で結構みんな見ると思うんですけど、うんうん、クマより下です。ね。はい。パンダが一番下ですけど、まあ、クマとほぼ同じような感じなんで。うんうん、だから結構で、リディアはまあ、DLC で出たばっかりってとかちょっとある。うんうん。で、これは今後上がる可能性は全然あるんですけど、サヒーンとザフィーナは、まあ、割と、大会では見ると思うんですよ、みたいな。これ多分一般の人がうまく使いこなせてない可能性ありますね。なんかみんながやっぱり結構使いたがるのは新キャラで言うとレイナで、あとはビクターとか、うんうん、アズセナとかやっぱ使いたがってるってことですよね、うん、で古いキャラだとやっぱりこれね、昔ローはもっと上だったりしたんですけど、キング強いしね、うんうん、で地域別の面白さで言うとレイナはね一番人気がはどこだ、これ、ああこれ面白いな。レイナは中央アメリカなので、まあいわゆるメキシコとか、うんうんうん、まあ、中米と言われるところですね。メキシコとかあの辺の地域で一番使用率は高く、ついで日本と東南アジアほうが多いって結果出てますね。ほう、うん、なんか南アジアとか中東では一気に下がっちゃう。ああ、むしろじゃあその辺は何が？その辺は、南アジアとか中東で、あ、例えば中東で人気なのは、トップなのはジンですね。え？あ、不思議だな。ジンとかカズヤがもうダント、あの例えばレーナの 5% に対して 8.2 とか 8.3% ぐらい差がついてるので、相当差、これギャップありますね。だから地域差相当すごいあります、実は、うん、だからキングも、キングやっぱ面白いの一番人気なんで、やっぱりメキシコとかあと、うん、南アジアですね。で中東でも人気ありますね、キングは。キングは総じて高いけど、面白いことに韓国とか日本では一気に下がる。でアフリカでも、西アフリカでは一気に下がると か、そういう傾向がありますね。これね、面白いですね。このデータ本当みんなに、ね、見せながら話したいなっていう。どこまでね、リリーとかは、リリが一番人気の場所って北米、あ、西ヨーロッパと北米なんだ。 あと北アフリカ、あれ西ヨーロッパってイタリアも入るんでしたっけ。西だから入るね。あ、東ヨーロッパって言ったら逆にポーランドとかあっちの方でしょ、うん、で意外とあの例えばあの本来東ヨーロッパで使われるはずのリディアとかは東ヨーロッパではあまり使われてないとかね、そういう面白いデータが出てますね、うん、ペルー単独で使用率ってないんですか。あ、出そうと思ったら出せるけど、ちょっと今 それ出そうと思ったら時間かかっちゃうんだけど、例えばアズセナは、うんうん、アズセナは
あ、困りましたね。南アフリカよりも北アメリカ、うん、中米、あと日本、うん、と韓国、韓国あれ高いな結構、うん、あ、多分ね競技シーンを優先するとこの方が人気 ありますね、アジアの。意外とアジア人に人気だったっていうことが分かったりとか、これ面白いですね。オセアニアとかいわゆるオーストラリア、ニュージーランドで一番人気あるのも実はこれはキングとジンか。ほう、うん、これ一番人気は1番2番だったり、だからジューンとか昔北米がダントツ人気だったんだけど、これもなぜかメキシコで一番人気、ジューンが一番人気ある地域はメキシコだったりしますね。不思議だなこれ。ジューンはでもちょっと話変わりますけど、うん、最近コスプレイヤーやたらと増えてません？そうかな、だから昔と比べると多いかな、わかんないけど、俺の印象は西側諸国の人ほど純のコスプレやりたがるという印象はある。ああなるほど、うん、めっちゃ見るんですよね今。本当、うん、でめっちゃ似てんすよね。ああそうなんだ。クオリティも一気に上がって、あ、クオリティ上がってますね。上がってる、すごい。コスプレはちょっと年々クオリティ上がってて、うんうん、もうプロとアマチュアの差が見えないぐらいになってますという感じかな、うん、キャラは。わ、はい、かりました。